皆さん、こんにちは。ニクです。よろしくお願いします。こんにちは。大輔です。よろしくお願いします。今回の動画大輔、デイトレードとスイングトレード。はい。何か違いますね。分析したら。分析は違います。分析の違いですね。そのテーマについて説明したいと思います。はい。ぜひよろしくお願いします。はい。早速、チャート見ましょうか。はい。はい。今はドル円のチャートですね。これはドル円ですね。冷やしですね、これは。冷やしですね。ここは冷やし。もちろん皆さんわかる。最近じゃなくて、3月からずっとマーケット上がってます、ね。そうですね。かなり強いですね。とっても強いトレンド。私、生徒さんと話したら、最近ドル円簡単。はい。マーケット上がってるので、もしマーケット移動平均線戻ると、例えばこことか、はい。買うと簡単稼ぎますね。なるほど、そうですよね。今はちょっと次の動きはちょっと分かりづらいかもしれないですね。今ちょっとタッチしてますもんね。タッチ、ちょっと下抜けた今日は。でも今はまだ移動平均線上になった。でも何か違う分析したら、スプレッドと冷やし、前のですね。短期タイミングのために一金足を使います。でも、なんでマーケットはすごく強いトレンド。最近、FOMC で金利上がりますね。米国に金利よく上がってます。海外はインフレーション高くなって、ドルは強くなりました。ですね。タイミングのためにチャート分析は大事ですね。トレンド強い移動平均線戻ると買い、一金足か、冷やしのチャート使ったら、もしスイングトレードの場合。でも、一番大事はスイングトレードとマーケットの流れ、マーケットのファンダメンタルズですね。例えば、パウンドドルのチャート見ると、パウンドドルはちょっと違いますね。パウンドドルのトレンドは、前はちょっと横ばい、ちょっと下向き。もうマークは 1.3000 のサポート下抜けたら、急にマーケット下がったですね。本当ですね。結構下がってますね。それと私、昨日生徒さんと話して、なんでパウンドドルのボラティリティ高くなったニクさん。もう大事なサポート域になりました。もし、のチャート見ると、もう、このオーダー域になったら、もう次のサポートは、ここですね。ですね。2年前の安値は、今ちょっとサポートになりました。そうですね。今そこの水準ですね。なんでマーケット急に下がったサポート域になって、まだ米国の金利はイギリスの金利より早く上がってますので、ドルは強くなって、パウンドは弱くなるとですね。でも、チャート分析の場合は、私、同じインディケーター使ってますね。これは10%の移動平均線。でも、デイトレードしたら、私は5分足はメインですね。はい。5分足ですね、これ。今はチャート分析したら、もし、例えば、ここで売る移動平均線もう一回域になったら、売り、この時を売ったら、もうよく稼げてるですね。今はトレンド強い。エイジの時は上昇トレンド。移動平均線域になったら売ります。移動平均線ルールは、冷やしと5分足を私同じ風に使ってます。でも、もしデイトレードしたら、ファンダメンタルズはもちろん大事。でも、1日の中にあまりファンダメンタルズ変わらないですね。そうですね。1日では変わらないですもんね。ですね。もちろん経済発表があるとたまに、中央銀行の方はなんかスピーチしますとか、でもあんまり新しいニュースがない毎日。でも、デイトレードの場合は、時間とても重要ですね。例えばもし今のマーケット見ると、今は4時15分。
そうですね。急に下がったですね、4時になった。おー、なるほど。ですね。そう、4時は、ランドンの時間は、8時ですね。そのランドンになって、ランドンオープンになると、ボラティリティ高くなるですね。今はちょっと移動平均線からちょっと大きなギャップがある。今多分逆張り買いのチャンスがあるかもしれない。なるほど。そういうことですね。例えば、ここで買って、損切り前の安値に設定して、ターゲットは移動平均線。移動平均線の前に決済します。でも、スイングトレードの場合は、もう日足だけ使いますね。例えば、日足のチャートを見ると、パウンドドラ、もう大きなギャップがありますね、移動平均線から。はい。同じふうに、ここで買って、今日の安値一気に損切り設定した方がいい、ターゲットは移動平均線の前とか、同じ分析ですね。そうですね。もちろん、デイトレードはの方が早い。もし先ほど買ったら、もう多分今は損切りした方がいい。まだトレンド強い。なるほど。ですね。そう、チャート分析同じ。でも、デイトレードやると、時間分析は大事ですね。なるほど。そうか。時間分析が大事になるんですね。やっぱりトレンド相場になりそう。逆張り。よく、例えば、昨日のマーケット見ると、はい。昨日私、トレードしました。4時から、はい。このあたりですね。はい。4時の前に急にマーケット下がった。そうですね。3時ぐらいですかね、これは。それと、マーケット止まって、ちょっと逆張りチャンスがあった。でも、今日は4時から急に。なるほど。もう少しマーケット下がると、今日はちょっと売りすぎの状況だと、サポートになる。もう一つのチップは、もしデイトレードだと、1時間足も使うし、日足も使います。なるほど。ですね。でも、もし1時間足使ったら、OK。1時間足を使うと、すぐサポートレジスタンスも確認できますね。次のサポートはここ。はい。少しギャップがありますね。次のサポートまで。それと、もしデイトレードやると、まだマーケット下がれる。5分足見ると、もう売りすぎじゃないか。でも、足見ると、売りすぎじゃないね。あまり大きなギャップはない。先週はもっと大きなギャップがありました。5分足だけ見ると大きなギャップ、絶対逆張りでも、1時間足見ると、まだサポート、かなりギャップがありますね。次のオーダー 1.2700 ですね。と、時間は大事。今はマーケット、ランドのマーケット始めてばっかりから、ボラティリティ高い。それとマーケットのトレンド強くなるですね。時間は違う。スイングトレードとデイトレード。でも、同じチャート分析を使いますね。日足使ったら10番の移動平均線ですね。でも、もし5分足使ったら同じふうに10番の移動平均線使ってる。でも、もし、例えばスイングトレードやると、ターミのために1時間足使います。でもし5分足トライしたら、もしボラティリティ高い、例えば今私逆張りチャンスを探してる。移動平均線が大きい。OK。例えば今、1分足はちょっとギャップも大きすぎるし、5分足のギャップ大きい。短期的なためのために1分もう少し短いチャートは役に立つと思います。そうなんですね。1分足。なるほど、短いですね。でも、スイングトレードやると、もう1週間、2週間ポジション持ってるかもしれないので、ファンダメンタルズを分かった方がいいと思いますね。そうですね。なるほど。その違いがあるんですよね。もし、ドル円戻ると、先週のニュースは、日銀は、円はちょっと弱いすぎる、どうしよう、他の中央銀行と話して、ちょっと手伝いお願いします。でも、あまり他の中央銀行はあまり手伝いしたくない。あまり大きな問題ないみたい。海外の中央銀行の方。でも、中央銀行は、ちょっとマーケット気になる。やっぱり130のレジスタンス近くなったら130。
レジスタンス以上にならない、もうマーケットはちょっと逆動くようになりますね。もし買いたい、今買って移動平均線一気に損切り設定した方がいい。もし自分のファンダメンタルの一見は、もうマーケット十分上がった、もう日銀もすぐマーケットに参加してるかもしれない。それと、移動平均線もう一回して抜けたら打った方がいいかもしれないね。なるほど。そうですね。でもしゴーフナッシュ戻ると、ロンドンオープンだから、もう移動平均線。そうですね。はい。交差してまた戻ってきましたね。ですね。今はロンドンオープンになったばっかり、まだトレードはない。移動平均線10ピップス以上になると打った方がいいか、10ピップス以上になると買った方がいいとか、時間は大事ですね。それは一番違いと思います。いつ順張りの方がいい、いつ逆張りの方がいい、それは時間を分析した方がいいと。そうですね。分析が大事ですよね。スイングトレードの場合は、ファンダメンタルズとチャート分析を使った方がいいです。なるほど。その形ですね。はい。あんまり複雑なチャート分析必要ない。でも、一方の分析使ったら、もうターミング良くなるし、資金管理集中できるようになるですね。なるほど。ダイトレードでも、スイングトレードでも、一番大事なポイントは、もし自分の平均の利益は平均の損切りより高くなると、あまり高い勝率が必要ないですね。なるほど。ぜひ皆さんも、もしスイングトレードだと、毎日少しマーケットレポートを読んだ方がいい。マーケット動くとか分かるようになると、もうマーケットのトレンドもっと分かるようになるですね。もし例えば今はドル円だとちょっと上昇トレンド終わりそうかもしれない。多分横ばいになるかもしれない。最近。金利まだ上がってると前よりまで上がってる。金利上がらないし、日銀多分マーケットに参加したい。そのファンダメンタルニュースはちょっと分かるようになると、いつライン相場になりそう、いつトレンド相場になると、うまく判断できるようになると思いますね。なるほど。私は以上です。この方は、スイングトレードとダイトレードの何か違う。チャート分析でも、ファンダメンタルズの分析と時間の分析をちょっと。はい。はい。皆さんぜひ何か質問あればコメントしてください。また今度のビデオで会いましょう。